マイナス25キロした天才。今回も500キロカロリー以下、楽、うま、痩せる、すべて整った今日のレシピ。こんな DM いただきました。野菜ジュースとめんつゆを合わせると美味しいって。でも分量はわからなくなってしまったそうです。だから今回は天才なりに高タンパク低脂質の冷凍弁当にアレンジしてみました。今回は497キロカロリー、高タンパク低脂質の彩り野菜そぼろ弁当を作ります。野菜ジュースとめんつゆで作るそぼろ。さっぱりしてるのに味に奥行きがある。ベビーコーンのシャキシャキ食感もアクセント。思い出のレシピがつながって、また誰かの美味しい笑顔になったら嬉しいです。